自分で制御できないのね。膨れるちゃんと。あ、かわいい。膨れるんや。何これ、めっちゃかわいいやん。5人ぐらいいる。長押し覗く。うわっ、気象。自分で気象いな。歌を考えたんだ。一緒に歌ってくれるかな。ゴー。高っ声。頭おかしくなるわ、こんなん聞き続けたら。俺イージーキッズ。なんだと。ああ、なになに。おお、きっしょい。うわー、ちょっとすごいプレス。肉体がうわー。